んにちは。もうちょいやな。もうちょいで満開やな。もうちょっとやな。写真か？いや、写真。いや、余計に車の中カメラ乗っとったけん。ちょっと待って。音入ってる。え？一旦切るけん。トムを取るんだな。ああ、ドローン。